はい、ではチューリップひとまず演奏してみます。4、2、3、4。次レベル2の譜面も今日はあるのでそっちもやってみます。4、2、3、4。というわけでよろしくお願いします。福岡、佐賀、小倉、南でドラムのレッスンをしております大竹と言います。遠方にお住まいの方も LINE のビデオ通話レッスン、そして YouTube の限定公開動画レッスンで僕のメソッドや、レッスンはご受講可能です。質疑応答でのレッスンも受け付けておりますので、お気軽に下記概要欄よりホームページからお問い合わせください。また目標の設定であるとか練習の仕方に悩んでいる方は、一緒にそれを考えてメニューを作っていく、上達プログラム上達プログラムコーチングレッスンというのも始めましたので、そちらも興味がある方はぜひ下記概要欄よりご覧ください。今日も、コロナウイルスで、自宅で外出自粛中の、皆さんに向けての動画なんですが、今日もキッズドラムレッスンですね。で、前にも言いましたが、このキッズドラムレッスンは、子供用だけという意味でもないです。なかなかね、その今まで楽器をやったことがなくて楽器が難しいと思っている方とか、もう一度ドラムに挫折してしまった方はですね、この機会にこの僕の、自宅で練習しようキッズドラム編の動画を見てですね、一個一個取り組んでいってみてください。この簡単なステップを一個一個こなしていくことによって、どんどん普通のドラムパターンが叩けるように近づいていきますので、ちょっとですね、騙されたと思ってやってみてください。はい、今回のチューリップのですね、練習目的は、王道の8ビートパターン、これがありますよね。これをできるようにするためのワンステップになっております。まず譜面はこんな感じです。僕の生徒さんじゃない方は写してください。この最初に4って書いてあるのは、4小節お休みしてから入りますよってことです。最初がドンドンターン、これ赤が伸びてますよね。ここ伸びてるね。これなんで伸びてるかというと、ここの音符、スネアドラムの音符が白丸になってるの分かるでしょうか。これが白丸ですよね。これ二分音符って言って長い音符です。一発叩くだけなんと二拍伸びます。ドン、ドン、タ、二拍伸びですね。ワン、ツー、スリー、フォー、四拍目まで伸びます。で、これはまあいつも通り足ですね。ドン、ドン、タ、ドン、ドン、タ。で、ここはいつもの四分音符、黒丸の音符なんで、ドン、ドン、タン、タン、ドン、ドン、タンってことになります。このスネアドラム、赤いスネアドラムの音符は左手で叩いてください。で、足はもちろん右足。で、ドラムセット持ってない子はこんな風に床を踏むんだけど、この床で練習するときは基本つま先は床から離しちゃダメね。床から離さずにこうやって踏みましょう。で、電子ドラム持ってる人は、最初床で練習してほしいけど、床に慣れたら普通にペダルでやってみましょう。じゃあ、1列目まで行きましょうかね。はい。最初のピアノのリズムが。今言っちゃったけど、ちょっとね、ピアノが最初よれてるんですよね。
利用してるんだけど、これにこういうのに文句つける人僕大嫌いなんですけど、言っちゃいましたね僕も。こういうのはね、これでいいんですよ。こういうのに難癖つける、あのなんかこう調子乗ってるね先生とかミュージシャンは本当にかっこ悪いからやめた方がいいですよと僕も自分で言ってて思いました。いいんですこれは。これはナルトイッチが可愛いという動画だからね、いいんですそれは。はい、というわけで今最初のドンドンタンドンドンタンドンドンタンタンドンドンタンのところまで来ました。そしたら2個目も一緒、また咲いた咲いたなので同じですね。というわけで、この2段目まで行っちゃいましょうかね。はい、行きます。4,2,3,4 ちょっとここまで来ました。で最後がどの花見ても綺麗が、ここ一回メロディーごとドラムを歌ってみるというんですよね。どういうことかというと、どんどんたんたん、どんどんたん、どんどんたんたんじゃん。最後これ青い音符と緑色の音符なんで、ここですね。クラッシュシンバルとバスドラムになります。もう一回その一番最後の段だけ練習すると、ワン、ツー、スリー、フォー、どの花見ても綺麗だなーになります。じゃあ全部通してやってみましょう。これはもう右足と左手しか使えませんからね。4,2,3,4レベル1、まずはこれをできるようにします。でその次レベル2は意外と難しいんですけど、上の譜面の、まあ、ドンドンタンとかとこに全部この黄色の音符をつけました。はい、黄色のこの上に乗ってるバッテンの形の音符ですね。これは何だったでしょう。はい、もうそろそろパッと答えれるようになってきたかもしれないですね。これも第何段だろう、6段ぐらいですかね。この動画もハイハットシンバルですね。つまり足のところも左手のスネアドラムのところも全部ハイハットも一緒に叩きます。なので一番最初のサイタサイタのところはこうなりますね。サイタ、まずこれをしっかり練習した方がいいです。ドンドンタンサイタサイタで3小節目のところがチューリップの音がドンドンタンタン、もう一回行きましょうかね。ドンドンタンタン、もう一回行きましょうかね。足足てーてーって感じでやります。一列目全部やるとシーフォーエンサイタサイタチューリップの花が、どうでしょう。結構ここ前でもまあまあ難しいんじゃないかな。でもちろん次は同じですよね。2段目は並んだ並んだ赤白黄色で、最後も上の段のやつにハイハットシンバルがこうバーッついてるわけだね。どんどんたんたんどんどんたんどんどんたんたんじゃん、一緒ですね。どの花見ても綺麗だなで終わりになるわけです。じゃあレベル2の譜面でやってみましょう。
4、2、3、はい。はい、というような感じで、ね、非常に可愛らしい演奏で、ね、合わせてても楽しいかなと思います。はい、このパターンは最初にも言ったようにとっても大事な8ビートっていうのをできるようにするための足がかりになる練習が詰まってます。その前にやった結んで開いての時にとっていうフレーズを練習しましたよね。この2つがしっかりできるようになったらこんなことができるようになります。あ、この2つっていうのは結んで開いてと今回のチューリップができるようになると合わせ技でこんなことができる。これができたら結構いろんな曲がかっこよく叩けるんですよね。例えば今のちょっと非常にダサくなるかもしれないけど、試しにチューリップに合わせてみると今のパターンでめっちゃかっこよくなるかクソダサくなるかどっちかですね。あ、まだクソって言っちゃった、いけない、口が悪い。みたいなことができるようになるための結んで開いてとチューリップだったんですけども、まあ今のチューリップには今のパターンは合いませんね。でもこのドンドンタツドンドンタツとトンタカタンタンとタンタンタカトンのフレーズってすっごいよく聞いたことがあると思いません？子供のもうキッズのみんなはえ何それって感じかもしれないけど、そのもう一個このレッスンはその大人の人向けにも作ってるんですよね。特にそれこそあの60、まあ今ね、まあうちの父とかも定年65だったんですけど、会社が65歳ですよね。だいたい定年65歳過ぎてから習いたい方であるとか、まあそれこそさっきも言った今まで音楽経験がゼロっていう人とか、あとリズム感にコンプレックスを持ってる人は今回の本当に僕のキッズレッスンでとっても治ると思います。このキッズレッスン編非常に視聴回数の伸びもいいねの伸びも他の動画に比べて良くないんですけど、ぜひですね、これすごい大事な内容が詰まってるんですよ本当に。ちょいコツとかモーラーとかやってる場合じゃないっていうぐらい大事な内容が詰まってるんです。このメロディーに合わせて叩くっていう練習もとってもいいし、すごい基礎のもっと基礎の内容からやってるので、本当大人の方にもぜひ練習してみていただきたい。ちょっとドタドタ言ってるんですけど、多分ですね、はるちゃんが今寝室に入り込んでて、それをですね奥さんが追い出そうとしてるんですよね。はるちゃんはですね、実は猫ってよく猫砂って言われるものでおしっこもうんちもするっていうじゃないですか。はるちゃんはうんちは猫砂でするんですよ。でもおしっこはペットシートでするんですよ。だから犬用ペットシートを買ってて布でしたがるんですよね、うんちの方は。で、そのペットシートが切れてたりとか変えるの忘れてたりすると布団の上とかでするんですよね。非常に贅沢かつデンジャラスなにゃんこなんですよね、はるちゃんは。もしうちの猫もおしっこは猫砂じゃなくてペットシートでしますよって方いたらコメントしてください。あ、仲間がいたねってはるちゃんに教えてあげますというわけで、最後どうでもいい内容になりましたが、今回の内容もとっても重要です。ぜひ一番最初の虹の向こうにから順を追ってキッズ編やってみてください。で、
これで力がついて普通のドラム叩ける、普通のというかちょっと難しいドラム叩けるようになったぞと思った方は、ぜひコロナウイルスが終わったら再開しましょう。ぜひドラム、僕のところじゃなくてもいいです。普通の音楽教室に通っても普通にレッスンが受講できるレベルまできっと上がっているはずなので、ぜひもう一度チャレンジしてみましょう。というわけで、お疲れ様でございました。